F1 マシンの驚異的なスピードと安定したコーナリング、その陰には計算し尽くされたサスペンションシステムが存在します。このサスペンションの役割は単にタイヤと車体をつなぐだけではありません。路面からの衝撃を吸収し、車体の動きを制御しながらタイヤのグリップ力を最大化する重要な役割を果たしています。今回のテーマはその中でもユニークな設計で知られるフルロットサスペンションです。このシステムは車両の重心を下げ、エアロダイナミクス性能を向上させるために開発されたモータースポーツならではの革新的な技術です。フルロットサスペンションがどのようにして F1 マシンの性能を最大化するのか、他のサスペンションとの違いや設計上のメリット、そして課題を紐解きながらその仕組みと進化の秘密に迫ります。フルロットとは、フルロットサスペンションはロードカーではほとんど採用されておらず、モータースポーツや高性能車両に限られた特殊なシステムです。その大きな特徴は、ホイールから伝わる荷重を引っ張る力に変換してシャシー内部のサスペンション部品に伝達する点にあります。具体的にはフルロットはホイールとシャシーの間に斜めに配置され、その片側がホイール近くに、もう片側がシャシー内部に固定されています。車両が加速、減速、またはコーナリングする際にホイールにかかる力は、このロットを介して引っ張られる力としてシャシー内部に送られます。こうして荷重は、ダンパーやスプリングへと分散され、車両の安定性とグリップ性能が保たれるのです。フルロットとプッシュロットの主な違いは、力の伝達方向にあります。プッシュロットが荷重を押す、形で伝えるのに対し、フルロットは荷重を引く、形で伝えます。この違いによって、フルロットはサスペンション部品全体を車両の低い位置に配置できるという利点があります。これが重心を下げ、車両の安定性を高める鍵となっています。さらに、この構造はエアロダイナミクス性能にも大きく貢献しています。シャシー内部に配置されるサスペンション部品が車両の上部スペースを削減し、空気の流れをスムーズにすることで、ダウンフォースを効率的に生み出すことが可能です。この点は、F1 のような高速で激しい競技において特に重要な役割を果たしています。このシステムの背後には、エンジニアたちの綿密な計算と設計があり、その微調整が車両性能に大きな影響を与えます。まさに、F1 特有の高度な技術の結晶と言えるでしょう。仕組みとエアロダイナミクス性能。フルロットは、その独特の斜め方向の取り付けにより、サスペンション部品をシャシーの最も低い位置に配置することを可能にします。この設計により、車両の重心が大幅に下がるため、コーナリング時の安定性やハンドリング性能が劇的に向上します。これは、高速でのコーナリングや急激な方向転換の際に特に重要で、車両全体のバランスを保つのに役立ちます。また、フルロットの構造は、空力性能の向上にも直接的な影響を与えます。サスペンション部品を低い位置に配置することで、車両の上部構造を簡素化し、空気の流れがよりスムーズになります。これにより、ダウンフォースの生成が最適化され、トラクション性能やコーナリング時の接地力を向上させることができます。この仕組みは、特にリアサスペンションに採用されることが多く、エンジンやギアボックスと一体化する形で設計されています。エンジン近くの高温環境下でも、安定した性能を発揮し、部品の耐久性と軽量化を両立させることが求められています。さらに、フルロットの特性を最大限に生かすため、F1 チームはそれぞれ独自の工夫を加えています。例えば、ロットの角度や取り付け位置を微調整することで、空力の効率をさらに高めることができます。こうした設計の柔軟性により、エンジニアは車両のエアロダイナミクス性能と、メカニカルグリップのバランスを細かく調整することが可能になります。最終的に、この設計アプローチは、車両の挙動を精密に制御することを可能にし、F1 マシン特有の高性能と速さを実現する基盤となっています。フルロットの仕組みは、まさに技術とアイデアの結晶と言えるでしょう。メリットと課題。フルロットサスペンションの最大のメリットは、シャシー全体の重心を低く保てる点にあります。これは、車両の安定性に直結し、特に高速でのコーナリング時や、急激な方向転換の際に顕著な効果を発揮します。低い重心により、タイヤの接地性が向上し、ドライバーにとってはより精密で、安心感のあるハンドリングが可能になります。また、重心の低さは横方向の重量移動を抑える効果もあり、コーナリング速度の向上やタイヤの摩耗抑制にもつながります。さらにフルロットの設計はエアロダイナミクス性能にも貢献しています。サスペンション部品が低い位置に配置されることで空力的な妨げが減り、風の流れがスムーズになります。これにより車両のダウンフォースが効率的に増加し、高速域での安定性がさらに向上するのです。一方でフルロットサスペンションには特有の課題も存在します。
フルロット自体が引っ張り力に耐えなければならないため、高い剛性が求められます。このため、ロットの素材選びや設計には細心の注意が必要です。使用される素材は、軽量性と剛性を兼ね備えたものが求められ、多くの場合、複合材料や特殊金属が採用されます。これらは製造コストが高く、設計プロセスも複雑であるため、コストと技術的なチャレンジが常に伴います。さらに、ブッシュロットと比較して整備性がやや劣る点も課題です。フルロットの配置は、シャシー内部に深く埋め込まれることが多く、部品の交換や調整に時間と労力がかかることがあります。しかし、F1 のような究極のパフォーマンスを追求する競技では、整備性の低下は、パフォーマンス向上のためのトレードオフとして受け入れられることが一般的です。こうしたメリットと課題が混在する中で、フルロットサスペンションは、各チームの工夫や設計思想によって最適化されています。これにより、エアロダイナミクス性能とメカニカルグリップのバランスを追求する上で、非常に重要な役割を果たしているのです。F1 での実際の活用例。F1 では、多くのチームがリアサスペンションにフルロットを採用しており、その設計は年々進化を遂げています。この設計は、エアロダイナミクス性能を向上させるだけでなく、車両の重心を最適化し、メカニカルグリップを向上させるための革新的な技術です。ダンパーやスプリングは、フルロットの特性を最大限に活かすために、シャシー内部にコンパクトに配置されています。この配置により、車両の上部構造が簡素化され、空気の流れを効率化することでダウンフォースを最大化しています。特にリアサスペンションでは、エンジンやギアボックスと統合する形で設計されており、限られたスペースを有効活用する工夫が施されています。近年では、フルロットそのものの軽量化が進み、最新の複合材料や金属合金が導入されています。これにより、部品の耐久性と剛性が向上する一方で、車両の総重量を削減することが可能となり、パフォーマンスに大きく貢献しています。また、設計段階では、ロットの角度や取り付け位置を細かく調整することで、空力的な効果とタイヤの挙動をより精密に制御できるようになっています。さらに、フルロットサスペンションは、新世代の F1 マシン設計においても重要な役割を果たしています。各チームは独自の設計アイデアを採用し、サスペンションシステムを通じて他チームとの差別化を図っています。こうした革新は、F1 の技術競争の一環として、年々進化を続けています。これらの取り組みにより、フルロットサスペンションは、F1 の技術革新の象徴としての地位を確立しています。その設計は、空力性能、重量配分、そしてメカニカルグリップの最適化を同時に実現するものであり、F1 マシンの進化に欠かせない要素となっています。今回は F1 マシンに搭載されるフルロットサスペンション、その仕組みや特性、そして技術的な進化について詳しく掘り下げて解説しました。この特殊なサスペンションがどのようにレースでのパフォーマンス向上に寄与しているのか、興味を持っていただけたら幸いです。F1 の世界では、ほんの小さな設計の違いがコンマ1秒の差を生み、レース結果を大きく左右します。その中で、フルロットサスペンションのような技術が持つ重要性は計り知れません。そして、それを支えるエンジニアたちの知恵と創意工夫も、F1 の魅力の一つです。ご視聴、ありがとうございました。チャンネル登録といいねボタン、そして、解説してほしいテーマがあったらコメント欄に書き込んでください。動画で取り上げて解説していきます。